솔직히 이거 또 곤나 나가쿠 니온데 지금 어디로 가는지 ありがとうございます、スタンプです。 いや、 10月25日に私日本に来て、もう2年ですよね。私最初日本に来た時、正直言うとこんな長く日本で住むなんて私思わなかったけど、その理由ってちゃんと日本で学生のビザじゃなくて日本で仕事しながらこれってできないんだと思ったんですけど、本当に今2年、信じられないんですよね。日本でこうやって生活も続けているし、確かに有名だった番組とかでも出演したし、サンプンさんの意見は。 日本に来て本当に人見知りする人なんですけど、いろんな人たち、初めて会った人たちとか喋ったり、いい思い出とか作ったり、これまた夢みたいです。<笑> と誕生日、自分の誕生日なんて韓国にいた時どうでもない日、他の人と同じ日だと思ったんですけど、日本に来て、いろんな方々が誕生日おめでとうとか、皆さんがいつも いいコメントとか、悪いコメントって言えばいいかわからないんですけど、そういう意見とかもいつもも毎日携帯で確認しています。多分私会社で休み時間に携帯だけ触っていると思うけどね。ずっと皆さんのコメントを読んでいます。なので、これからもいろんなコメントお願いします。いつも本当にどうでもない僕を応援してくださったり、いろんなという話してくださる皆さんにいつも感謝しています。何をする YouTuber ですかとか、こういう質問いつもいただいているんですけど、私も正直わからないですよね。今のように歌いたかったら歌を歌ったり、 美味しい食べ物が食べたかったら美味しい食べ物を食べに行ったり、いろんな人たちと会って、それが好きなので、そういう思い出をちょっとこれからも作ろうと思っているので、これからもよろしくお願いします。私の日本の生活の2期だと思って、これから YouTube 活動する予定なので、日本の生活をもっと頑張ろうと思っています。機会があったら、東京じゃなくても他のところに たりしたいんですけど、これはいつか、しかし旅行行っても私おしゃれなところよりディープなところ行きたいので、いつ行けるかわからないんですけど、ディープなところがあったらコメントお願いします。今日の2期これで終わりにしたいんですけど、今日もこうやって日本の美味しい食べ物、いいな食べているので、というわけでこれからもよろしくお願いします。もっと感謝の気持ちを伝えたいんですけど、私プロ YouTuber じゃないんだ、じゃあね、食べに行くから。誕生日の朝ごはんもこんな感じで ご飯です。朝早く食べて仕事行かなきゃ。ありがとうございます。これ出さないと絶対。感謝します。悲しい。悲しいじゃなくて嬉しくて悲しい。ありがとうございます。あ、仕事終わりました。と家に帰ってきてこうやって動画を撮ってるんですけど、 ああ、いい誕生日でした、本当に。考えなかったんですけど、すごく。<笑>私も今日は外、雨。지금어디로가는지。 カップさんと声が出てる。あのいや。イエーイ。なんか。赤羽のトイスの。イオンに来てこれ。騙してる騙してる。